はじめまして、ターンテーブルフィルムズの井上陽介です。毎週土曜日11時からインター FM897 で放送されている Just a Feeling Supported by Only in Dreams というラジオ番組で、7月から第1、第3週と僕が DJ 担当させていただいております。その番組の中でですね、エフェクターってなーにというエフェクターについてざっくりお話しするというコーナーが始まりました。そのコーナーの連動企画第2弾ということでですね、ラジオの中でお話ししたエフェクターについての動画も一緒にやれば、みんなにとってより分かりやすいものになるのではないかなと思い、第2弾の動画も撮らさせていただきました。とはいえ今回もラジオの中でお話ししているところを中心にお送りするので、ひょっとしたら分かりにくいところもあるかもしれません。それは申し訳ないんですけれども、ラジオと一緒にこの動画も楽しんでいただけたら嬉しいなと思っております。ラジオや動画の感想やメッセージなど、ツイッターではハッシュタグジャスラジ、メールの場合は jaf@interfm.jp でお待ちしておりますので、ぜひ送ってください。さあ今回はですね、ディレイ特集ということでですね、こちらのカタリンブレッドのベルエポックというエフェクターを使ってこんな効果があるよというお話をさせていただきました。今回はちょっと長いかもしれませんけれども、楽しんでいただけたら嬉しいです。それではご覧ください。さあということでですね、今回もまずは分かりやすいところからやっていきたいなと思います。まずはドライ音とエフェクト音を比較しようということでですね、まずドライ音、ドライ音というのはギターそのものの音だと思ってください。エフェクト音っていうのは、ディレイ、今回はディレイがかかったものになります。ではまずドライ音弾いてみたいと思います。はい、こちらがドライ音ですね。じゃあこれにディレイをかけてみましょう。遅れとる。こういうのがディレイの効果なんですね。さっきもなーになーになーに、ディレイってなーに、もうなーにだらけ、なーにいっぱいあったと思うんですけども、こういった山彦的な効果があると。ではさらにここからディレイを掘り下げようということでですね、ディレイと一口で言っても、まあ、遅れてくる音には、まあ、いろんな方法とか素材があったり、またそれぞれによって音の表情が大きく変わります。まあ、分かりやすく言うと、例えば遅く遅れてくる音と早く遅れてくる音の違いであったりとか、あと非常にいろんな種類があります。例えばデジタル回路やアナログ回路を使ったものとか、素材で言えばテープとか、あのオイル缶とかを使ったものなどがあります。で、まあ、それらによって音質などが非常に変わる奥深い世界になっております。で今回僕はですね、カタリンブレッドというメーカーのベルエポックというエフェクターを持ってきました。こちらはですね、テープディレイ、テープのディレイをまあシミュレートしたエフェクターになりますので、今回はテープディレイを例にとって解説していきたいと思います。テープディレイっていうのは何かというとですね、磁気テープを利用したエコーマシーンで、またそういった効果をシミュレーションしたデジタルエフェクトなどを指します。で、まあよくあのアナログ的なあの温かみがあると言われたりするものなんですけれども、まあ磁気テープってまあ分かりやすくカセットテープとかビデオテープとかイメージすると、あの分かりやすいのかなと思います。では続いてですね、前回と同様にまずはディレイの深さを比較しようということでですね、こちらは前回リバーブでもやったんですけれども、ディレイの深さって何かというと、ドライ音とエフェクト音をどういったバランスで混ぜるかというようなものになっております。まずちょっと音で比較していきたいなと思うんですけれども、まずはですね、深さが浅いものですね、これをやってみたいと思います。深さが浅いものだとこんな感じですね。じゃあこれを深くしてみましょう。深くするとね、音がこう大きくなったというか、ディレイ音が大きさが変わったと思うんですけれども、こういう違いがあります。では続いてですね、次は遅れてくる音の速度を比較しようということでですね、これは一体どういうことかというと、音を鳴らしてからディレイ音が鳴るまでの時間の調整をすることができると。さっき再生ヘッドっていう話したと思うんですけれども、今回はテープディレイなので、再生スピードで、まあ、音の遅れてくる時間が変化するということになっております。ですのでシンプルに再生速度を遅くしたら遅れてくる音は遅いし、速
速くしたら、まあ、速く出力されると。ではこれをねちょっとまたやっていきたいなと思うんですけれども、まずはですね、そのディレイ音が速いものですね、これをやってみたいと思います。速いバージョンはこんな感じね。じゃあこれを遅くしてみましょう。これは頑張って僕がいっぱい弾いてるわけではなくて、こんなこれ音が遅れておりますということです。こんなに非常に分かりやすく間違いがあると。では続きまして、次はですね、遅れてくる音の再生する回数を比較したいと思います。これは遅れて出てくる音が繰り返す回数を調整できるっていうことなんですけど、あのものによってはフィードバックとかって呼ばれたりもします。でこれがさっき言った再生ヘッドが4個あったら、あの入力音に対して4つの遅れる音が生じますよみたいな話したんですけど、まあ、この再生ヘッドの数を変えるみたいなイメージしていただくと分かりやすいかなと思います。ではこの再生回数をですね少なくしたもの、再生回数が少ないものをまずやりたいと思います。ね、これ1回ですね。ちょっと分かりにくいかもしれないので遅くすると分かりやすいかもしれないですね。ね、これも僕が2回弾いてるわけじゃなくて遅れております。じゃあ再生回数が多いもの、もうええわっていうぐらいね、あの買い繰り返していただいたと思うんですけれども、こういうふうに再生回数を、まあ、あの調整することができると。で一つですね、先ほど言ったあの速度と再生する回数を利用した面白い効果をちょっと今回やってみたいなと思います。これは何かというとですね、遅れた音が再生してる間にテープのスピードを速くします。すると遅れてくる音が早送り再生状態になって、その結果遅れた音の音程が高くなるという現象が起きると。ほんまかいないお話なんですけれども、これをちょっとやってみたいと思います。で分かりやすくですね、まず、速度は一番遅くします。で再生される回数っていうのもちょっと多くしておきますね。でこれでその音が上がっていくのか本当にというのをやりたいと思います。ね、音が上がっていったでしょ。こういうことができると面白いですね。この2つだけの調整でこういうことができるんですね。では続いて、いっぱいあるな今日はという話なんですけれども、次はですね、遅れてくる音を揺らす効果を聞いてみようということでですね、これは通称モジュレーション、音の揺れって言ったりします。でテープディレイの場合だとワウフラッターとも呼ばれたりするんですけれども、これはどういうものかというと、遅れてくる音に音の揺れだったりテープ独特のノイズ、これはまあ歪み的なものなんですけれども、そういったものを加えることができると。でテープっていうのはまあ経年劣化するものなので、まあ、テープが古くなると、まあ、カセットテープ昔使ってた方だったらよくわかるかもしれないんですけど、まあ、ノイズとか揺れとか音の揺れとかがあの生じるんですね。でそういったものを再現しているもので、まあ、こういったまあものがちょっとアナログならではの温かみなどを表現してたりするんですけれども、実は今ですねそんなに音が揺れるような設定にはしていないので、これを激しく音が揺れるような設定にしたいと思います。これでちょっと違いを聞いてみると分かりやすいと思います。分かりますでしょうか、このへにゃへにゃしていた感じ、これが音の揺れの効果を作ることができるというものですね。では続いて最後に、録音レベルを比較しようということでですね、これちょっと説明するのが実は非常に難しいんですけれども、これ何かというと、あの入力する録音レベルが大きく設定され、大きく入力されるように設定しておくと、同時に再生される音も大きくなります。でこれはディレイ音の遅れてくる音の音量を調整しているようなもので、実は一番初めにやった深さ
と大きく関わってくるパートでもあります。でこれはもうちょっと喋るより音聞いていただいた方が分かりやすいと思うので、まずそういった形でやりたいなと思うんですけれども、注目意識して聞くのは一番最初に繰り返されるディレイの音をの大きさを気にして聞いてみてください。ではまずですね、音が録音レベルがちっちゃいもの、からやりたいと思います。小さいものだとこういう感じです。じゃあこの録音レベルを大きくしたらどうなるのか。大きくするとね、ちょっと歪んで音量が大きくなったというのが分かっていただけたかなと思います。またこういったものができると、次はロングディレイというものなんですけれども、これはですね100ミリセカンド以上のディレイというのは明らかに原音とは分離して聞こえるので、ギターソロとか空間的広がりを演出したい場合などに使用されることが多いんですけれども、このロングディレイというのを使ってですね、ちょっとなんか1曲じゃないやワンフレーズ弾いてみたいなと思います。長さを長くするので、実際100ってそんなに長くないんですけど、ちょっとさらに100よりも長い状態にしておきます。でちょっと、深さなどもあるような感じにしておいてね、こうやって音が変わるのが面白いですねではこれでロングディレイを弾くとどんな感じになるかというと、という非常に不可思議な世界が作ることができます。僕自身のディレイについての思い出を語っていきたいと思います。僕はですね、今回使ってるんですけど、テープディレイを使うことが非常に多いです。これなぜかというとですね、音の丸い感じとかこういった独特の感触を得られるのが非常に好きなんですね。でまたちょっと弾いてみたいなと思うんですけれども、ショートディレイというのを活用してですね、古い音楽の、ギターのタッチとか昔の音楽のサウンドデザインを表現することができます。これ通称スラップエコーと呼ばれるものなんですけれども、ここでちょっとそういった風に設定してみたいと思います。今回は、ショートディレイなので、もう長さは一番短いもので繰り返す、音量はそんなに大きくなくてもいいかなというのと、あとそんなに揺れんといてというので揺れも少なくしておきます。ミックス深さは真ん中よりちょっと下ぐらいかな。これめちゃくちゃ適当にやってます今でそうですね、この繰り返す回数もぼちぼちっていう表現おかしいんですけど、真ん中よりちょっと下ぐらいな感じですかね。こういう感じの音ですね。これでちょっとスラップエコーっぽいやつなんですけど、で僕はこういうタッチが非常に好きでですね、よく対応しております。さあ今回いろんな紹介させていただいたと思うんですけれども、ディレイにはいろんな種類やたくさんの機能があってですね、それぞれに多種多様な表現力を持ちます。ですので非常に奥深い世界となっております。でこういった効果をですね、曲やイメージによって、いろんなディレイを使い分けていると。さあ最後にまとめていきたいと思います。エフェクターには音を濁したり変化を与えたり広がりを表現するものなどたくさんの種類があります。ディレイは音の広がり感を生み出すエフェクターで、空間系エフェクターと呼ばれます。で前回取り上げたリバーブも今回のディレイも遅れてくる音の効果を利用して作られたエフェクトで、この音が遅れてくるという効果を利用したいろんなエフェクターが他にもあります。では最後に一言でまとめたいと思います。遅れる音って奥深い。どうもありがとうございます。